今回は具体的に分かりやすくをテーマに、この雪の結晶の謎を紐解いていきたいと思います。で、早速ですが、ちょっと驚くべき事実から始めたいんです。なんと科学者は、今や研究室で雪の結晶を文字通りデザインできるらしいんですよ。その中心人物が今回の資料にも登場するケン・リブレクト博士ですね。物理学者でありながらご自身のことを雪の結晶博士と呼んでいる、この分野の第一人者です。映画アナと雪の女王の。そうです。科学コンサルタントを務めたことでも知られていますね。なるほど。美しい氷の世界の裏には本物の物理学者がいたわけですか。今日はですね、この資料をもとに誰もが一度は疑問に思ったであろう、そもそもなぜ雪の結晶って六角形なのかとか、あと二つとして同じものはないって本当なのとか、そして複雑で美しい形は一体どうやって決まるのかという、確信に迫っていこうと思います。では、まず多くの人が抱いているイメージからいきましょうか。二つとして同じ雪の結晶はないという言葉、これあまりにも有名ですよね。これを広めたのが1885年に世界で初めて雪の結晶の接写に成功したウィルソン・ A・ ベントレーという人物だそうです。生涯で5000枚以上も撮影したと言われています。そうなんです。ただここが今回の深掘りの最初の、そして非常に重要なポイントになります。ベントレーが写真に収めたのは、彼自身が完璧だと判断したものすごく状態が良くてシンメトリーが美しい選ばれた結晶だったんですよ。選ばれたものだけ。リブレクト博士に言わせると、私たちが写真とかイラストで見る完璧な星型の結晶は現実には100万に1つの確率でしか見つからないそうなんです。100万に1つ。極めて珍しいものということですね。ということはですよ、私たちが子供の頃に切り紙で作ったりとかクリスマスの飾りで見たりする完璧な形の雪ってほとんど実在しない幻みたいなものだったってことですか？まさにその通りなんです。実際に空から降ってくる雪のほとんどはどこかが欠けていたり非対称だったり、いくつかの結晶がくっついた塊だったりするんですね。なるほど。いわばベントレイは雪の結晶界のトップモデルだけを集めて奇跡の一枚を撮り続けたカメラマンだったというわけです。なるほど。インスタグラムで見るような完璧に演出された写真だけを集めたみたいな感じですね。ほとんどの雪はもっと寝癖がついたような不格好な姿で降ってくるわけだ。その表現は面白いですね。まさにそんな感じです。それに形も星型だけじゃないんです。資料によると驚くほど多様で、例えば中が空洞の筒状のもの、これはホローコラムと呼ばれます。他にも針みたいなニードル、小さなカップ状のもの、さらには弾丸みたいな形のものまであるんです。弾丸ですか？雪ってなんかふわふわしたイメージですけど、そんな攻撃的な形もあるんですね。リブレクト博士のお気に入りはキャプトコラムっていうさらに変わった形でして。キャプトコラム？はい。これはまず筒状の結晶コラムとして成長して、その後落下する途中で違う温度帯に入って両端に円盤状の結晶プレートが帽子みたいにくっついたものなんです。博士はこれをごちゃ混ぜの形なんで表現していますね。なるほど。別々の部品を無理やりくっつけたような。そういうことです。いやー、ベントレーのトップモデル写真集の話面白いですね。でもだからこそ疑問が湧いてきます。そもそもなぜ針とか筒みたいな形が存在するのか。すべての基本となる六角形からどうやってそんな多様性が生まれるんでしょうか。いい質問ですね。そこを理解するにはまず分子レベルまで遡る必要があります。分子レベル？はい。話は水分子 H2O から始まります。ご存知の通り酸素原子1つと水素原子2つですが、形が一直線じゃなくてアルファベットの V みたいなくの字型をしているんですね。それで分子全体では中性なんですけど、酸素原子側がわずかにマイナスの電気を、水素原子側がわずかにプラスの電気を帯びるんです。これを極性と呼びます。つまり分子の中に小さな磁石の S 極と N 極があるみたいなイメージですかね。まさにそうです。その理解で完璧です。その性質によって一つの水分子のプラス側、つまり水素が別の水分子のマイナス側、酸素に引き寄せられるんです。これが水素結合ですね。この水素結合で水分子が手をつなぎ合って凍るとき、最もエネルギー的に安定する配置というのが自然と六角形の格子構造になるんです。なるほど。これが雪の結晶が必ず六角形を基本とする根本的な理由なんですね。なるほど。分子の形そのものが六角形になる運命を決定づけているわけですね。まるでその形にしかはまらないレゴブロックみたいだ。でもその分子レベルの六角形がどうやって目に見える大きさの幾何学的な結晶に成長していくんですか？ただくっついただけだといびつな塊になりそうな気もしますが。そこで重要になるのがファセットと呼ばれる結晶の平らな面なんです。ファセット？はい。資料によると空気中を漂う水蒸気分子は結晶のツルツルした平らな面、つまりファセットにはなかなか新しい層として定着しにくいんですね。
一方で角とかエッジみたいなザラザラした部分には分子が結合できる手がたくさん出ているので比較的くっつきやすいんです。ああ、なんとなくわかります。ツルツルした壁には張り紙がしにくいけど、ザラザラした壁ならしやすいというのに似ていますね。その通りです。その結果、水蒸気分子は角やエッジに優先的にくっついていってザラザラした部分を埋めていくんです。はい。すると最終的には平らなファセットに囲まれた最も安定した形が残る。これが全ての雪の結晶の原型となる六角柱なんです。六角柱。はい。この六角柱には上下に2つの平らな面、これが底面ファセット、それから側面に6つの面、角柱ファセットがあります。なるほど。角に分子がくっつきやすいから最終的に平らな面が残るんですね。でもそれだとただの綺麗な六角柱ができるだけで、あの繊細な腕は伸びていかない気がするんですが、何か別の仕組みがあるんですか？そこが面白いところなんです。六角柱の6つの角は周りの湿った空気の中に一面突き出ていますよね。まあそうですね。そのため他の平らな部分よりも多くの水蒸気分子に触れることができて成長が早くなるんです。そしてここからが重要なんですが、突き出れば突き出るほどさらに水蒸気に触れやすくなって成長が加速していくんですよ。ということは一種の暴走状態というか、ポジティブフィードバックがかかるわけですね。まさに。ほんの少しの出っ張りがどんどん成長を加速させて、あの特徴的な6本の腕が放射状に伸びていくと。ちなみに一つの結晶が完成するまでにどれくらいの材料と時間がかかるんでしょう？資料によるとですね、約10万個の水滴に含まれる水分が必要で、成長には通常30分から45分かかると言われています。30分以上。それだけの時間をかけて空の上でミクロの芸術作品が作られているわけですね。六角形になる理由と腕が伸びる仕組みは分かりました。でもそれがどうして筒状、つまりコラムになったり平たい板状、プレートになったりするのか。スタート地点は同じ六角柱のはずですよね。この謎を解く鍵が1930年代に北海道大学の中谷内喜郎博士によって発見されたそうです。彼は雪の結晶の形が主に温度と下方和度、つまり空気中にどれだけ水蒸気が含まれているかという2つの条件で決まることを突き止めました。これを1枚の図にまとめたのが世界的に有名な中谷ダイアグラムなんです。この図、資料で見ましたけど、本当に不思議ですよね。非常に奇妙なパターンを示します。例えば、摂氏マイナス2度付近では六角柱の上下の面、底面ファセットが早く成長して平たい円盤状、つまりプレートになるんです。はい。ところが温度が下がってマイナス5度になると、今度は側面の6つの面、角柱ファセットの成長が早くなって細長い筒状や針状のコラムやニードルになるんですよ。ちょっと待ってください。さらに温度が下がってマイナス15度になると、マイナス5度より寒いのに形はマイナス2度の時と似たプレート状にまた戻るんですよね。そうなんです。普通に考えたら寒くなればなるほどもっと複雑で違う形になりそうなのに、これは直感に反しますね。まさにそこがこのダイアグラムの核心であり、長年の謎でした。プレート、コラム、そしてまたプレートと、まるで気まぐれのように成長する場所が変わる。ただこの図が画期的なのは、これを使えば地上に落ちてきた雪の結晶の形から、その結晶が空の上でどんな旅をしてきたか、その歴史を読み解ける点なんです。結晶の形がその履歴書になっていると。その通りです。先ほど出たリブレクト博士のお気に入りのキャップとコラム、ありましたね。あれが絶好の例です。あの形を見れば、この結晶はまずマイナス6度から10度くらいのコラムが成長しやすい環境で筒状の本体ができて、その後マイナス15度前後のプレートが成長しやすいより寒い温度帯に移動したんだなと、その旅路が推測できるわけです。なるほど。結晶が自身の旅を物語っているとはなんだかロマンチックですね。ではもう一つの大きな謎、美しい対称性、シメトリーはどう説明されるんでしょう。まるで片方の腕が他の腕の形を知っていてお互いに合わせているかのようですけど。いい視点ですね。これは腕同士が何か通信しているわけではなくて、共有された経験の結果だと説明されています。経験の共有ですか？一つの雪の結晶は直径1ミリ程度と非常に小さいですよね。ですから雲の中を落下していく中で、その6本の腕は全く同じ温度と湿度の変化をほぼ同時に経験するんです。理屈はわかりますが、にわかには信じがたいですね。ほんの数ミリ離れただけでそんなに完璧に同じ経験をするものなんでしょうか。ほんの少しでも気流が渦を巻いたりしたらすぐにずれてしまいそうですけど。素晴らしい指摘です。もちろん厳密に言えばミクロのレベルでは違いがあるでしょう。しかし結晶が成長するマクロなスケールで見れば、腕の先端が経験する環境はほぼ同一とみなせるんです。だからこそ全ての腕が同じ刺激に同じように反応して、結果としてあの見事なシメトリーが生まれる。なるほど。一方でほんの数センチ隣で落ちている別の雪の結晶は完全に異なる経路をたどるので、違う条件を経験して違う形になる。これが2つとして同じものはないと言われることの科学的な説明なんですね。よくわかりました。つまり
一つの中では同じ運命を共有して、個々の間では違う運命をたどるから対照的かつユニークになるわけですね。しかしそうなると、やはり中谷ダイアグラムの謎に戻ってきます。ダイアグラムは何が起きるかという結果は示してくれましたが、なぜそうなるのかは説明していなかった。なぜある温度ではプレート状に、別の温度ではコラム状に、そしてまたプレート状に戻ったりするのか。この根本的ななぜは85年も謎だったんですね。そうなんです。そしてそこに光を当てたのがリブレクト博士の新しい仮説です。彼は核形成障壁という物理学の概念に注目しました。はい。これは簡単に言うと、結晶の平らな面に新しい氷の層を一層作るために乗り越えなければならないエネルギーの壁、あるいはハードルみたいなものです。新しい層を作るための一種の参加費みたいなものですね。そして博士の革新的なアイデアは、このエネルギーの壁の高さ、つまりハードルの高さが結晶のファセット、面の広さによって変化するんじゃないかという点なんです。広さ。これまでの理論では無限に広い面を前提にしていましたが、実際の結晶の成長の先端は非常に狭い。博士はこの狭い面では特定の温度でエネルギー衝撃がぐっと下がる、つまりハードルが低くなる瞬間があるんじゃないかと考えたのです。面の狭さが鍵になると、具体的にはどういうことですか？博士の仮説では、六角柱の上下の平らな面、底面ファセットはマイナス2度とマイナス15度付近で、そして側面の面、角柱ファセットはマイナス5度付近で、それぞれ成長のハードルが著しく低くなると提唱しています。もしこれが正しければ、なぜ特定の温度でプレート上の成長が優勢になったり、あるいはコラム上の成長が優勢になったりするのか、中谷ダイアグラムの奇妙なパターンを分子レベルで説明できる可能性があるんです。なるほど。85年来の謎を解く鍵が、その狭い面でのエネルギー障壁の変化にあるかもしれないと。そしてその仮説を裏付ける実験も行っているんですね。その通りです。博士は研究室にまさに雪の結晶をデザインできる精巧な実験装置を持っています。その装置で温度や湿度を精密にコントロールして仮説を検証したところ、モデルが予測した通りの結果が得られたと資料の中で語っていますね。これは正しいかもしれないという長年の探求が実を結ぶ瞬間の興奮が伝わってきます。さて、今回の資料の深掘りも終わりに近づいてきました。誰もが信じていた完璧な雪の結晶という神話から始まって、その驚くべき多様性、そして全ての基本となる水分子の性質が生み出す六角形の構造を見てきました。博士の最新仮説が85年以上も科学者を悩ませてきた謎を解き明かすかもしれないことまで、まさにミクロからマクロまで雪の結晶の世界を旅しましたね。あなたがリクエストされた具体的に分かりやすくという点に少しでもお答えられていれば嬉しいです。最後に一つ、あなたに考えてみてほしい問いを投げかけたいと思います。リブレクト博士は研究室で全く同じ環境を精密にコントロールすることで、限りなく同じ形をした一卵性ソーセージの雪の結晶を作り出すことに成功しました。しかし資料には非常に興味深い一問があるんです。その双子の結晶が互いに近すぎると間の水分を奪い合ってしまって、結果として両方の成長が妨げられると書かれているんですね。これは面白いことだと思いませんか？同じものを作るために完璧に制御された環境でさえ、ほんのわずかな位置の違い、つまり偶然が競争という関係性を生み出し、結果としてそれぞれの個性を生み出してしまう。これは結晶の世界だけでなく、私たちが目にする他の複雑なシステム、例えば生態系や社会における計画された設計と予測不可能な偶然の相互作用について何かを教えてくれるのではないでしょうか。この問いについてぜひ少し考えてみてください。